滝の奥。ストーリー、名幸雄平。出演、遠藤守也。俺はクタクタだ。重力よ倍になったがだるい。飛行機を3回乗り継ぎ28時間、車で熱帯雨林の奥へ3時間、そこから初めて乗る馬に揺られ、ようやっとたどり着いたチリ南部パタゴニア地域にあるビロビロの滝が今目の前にそそり立つ。これが見たかった。滝はあくまで白く美しく、ウェディングドレスのようだ。でもね、永遠に新郎が現れず立ち尽くす神父にも見えた。腹の底からの女の本音か、水音はドドドドッとうなる。疲れ切ってじっと滝を見つめちゃダメだった。滝が俺なのか、俺が滝なのか、感覚がバカになってきた。いつの間にか世界が逆再生してて、水は滝壺から上へ向かって落ちる。半年前、リコの結婚披露宴でことは起こった。リコが男にモテていたのかあまり知らない。男っ気のある話を軽々しくするタイプではなかった。俺たちはよく2人で飲みに行ったが、男と女ではなかった。すごく信頼できる仕事仲間だった。フレンチレストランでの披露宴は80人ほどの招待客がそれぞれの丸テーブルに陣取っていた。宴の中頃、テーブルごとに記念写真を撮影するために新郎新婦がこっちに近づく。まばゆく揺らぐ A ラインのウェディングドレス。リコが白い滝を着ているようだった。立ち上がった俺の隣にリコがぴったり寄り添った。ドレスのふわふわに俺の右手が埋まった。その時、リコの左手の指が絡んできて、ぎゅっと強く握られた。白い四角の中で俺も握り返した。だってそうするしかないだろうよ。そのままリコのやつ、新郎と腕を組みながら何事もないようにカメラに向かって笑っていた。次のテーブルへ去るリコ。ほどける指と指。あれは何だったんだろう。お互いあの日の出来事について確かめることはしていない。触れてはいけない予感があって、記念写真もどんな感情で見ればいいかわからなかった。ふと我に返ると西日になっていた。ほんのちょっと橙色がかったウィロウィロの滝がドドドドッとうなっていた。